それじゃあ私の方から一つお話をします。もうすでに説明はなされているかもしれませんが、平成22年度、教育職員に係る懲戒処分等の状況についてということであります。全国の各教育委員会で実施されました教育職員に対する懲戒処分等の状況を調査して取りまとめたということで、本日公開をしたいというふうに思います。今回の調査結果の特徴は、一つは平成21年度の調査結果比で懲戒処分等の数が減少をしたということ、それから2番目に病気休職者数が17年連続で増加をしています。昭和53年の調査開始以来、今年が 最多を更新をしています。それから3番目に精神疾患を原因とする休職者数は18年ぶりに減少したものの、依然として6割以上であるということ、それから4番目には精神疾患により休職している教職員の約半数が 現任校に勤務して2年未満で休職となっているということ、こういうことが挙げられます。で、まあ、文部科学省としては服務規律の徹底を図るよう指導するとともに、教職員のメンタルヘルスの保持等については東日本大震災を踏まえて通知を発出するなどの取り組みを行っているというところでありますが、今回の調査結果を踏まえて引き続き必要な情報提供や助言を行ってまいりたいというふうに思っております。特に精神疾患による病気休職者数が依然として高水準にあるということから、来年度予算において新規要求している事業のうちに教職員のメンタルヘルス対策検討会議、これを立ち上げて前倒しして設置するとしたところであって、速やかに専門的見地からご議論ご検討をいただいて、教職員のメンタルヘルスに対して必要な取り組みをしていきたいというふうに思います。私の方からは以上です。ありがとうございました。幹事社の共同通信です。中島と言います。ですね、まず食品に含まれる放射性物質の新たな基準値案を厚生労働省がまとめました。で、文科省は先月、学校給食について、示した40ベクレルという数値とは異なる数値となりましたが、この厚労省案についての受け止めと、それから文科省として今後40ベクレルを見直す、あるいは撤回するというようなことになるのかどうか、ご所見をお願いいたします。まだ決定したわけではなくて、今こちらの方の審議会にその案がかかっているということでありますので、そのことを前提にして見守っていきたいというふうに思っています。最終的にですね、厚生労働省の方はこれは基準として決まってくるわけですから、それを尊重した形で危機等についてはそのしっかりしたものを入れていくということであります。そうするとこの40ベクレルという数値はそもそもどういう根拠で出てきたのか、そこに科学的な根拠はあったのかどうかというところについて、もう一度ご説明をお願いできますでしょうか。だからあの時は5分の1ということで、200ベクレルの5分の1だから元々が何だっけ、5ミリシーベルとか、5ミリシーベルトが1ミリシーベルトの枠組みに変更されるということ、これはもうはっきりしていましたから、それで5分の1になるということで、暫定値が200ミリシーベルトということであったので、それの5分の1ということで、この40ミリシーベルトということを目安にということで提供したということです。すみません、最後です。当面ですね、現在の厚労省の暫定基準値、それから新たな基準値の案
文科省の40ベクレルとまあ異なる数値がまあ混在することになるわけですが、この40ベクレルの取り扱いや給食食材の安全の数値の考え方について、その混乱や誤解がないように改めて自治体側に通知を出すなどの対応を今ご予定ありますでしょうか。それはですね、厚生労働省の方がどういう決め方をしているかというと、まずああした状況の中で暫定的に数値を決めるということで、元の数値があったわけですね、200ベクレルあるいは500ベクレルと。でこれが安定した形で平常時にどういう基準を作っていくかということで、今その議論をしているということですから、これが決まれば当然暫定値から平常時に当たってこういう数字になりますということは厚生労働省の方からしっかり通知がされていきますし、混在するということじゃないんですよ。混在するということじゃなくて、そういう形でフェーズフェーズで数字が整理をされてくるということでありますので、それは混乱がないようにどうぞ皆さんも報道をいただきたいというふうに思いますし、地方自治体に対してもそのようにしっかり説明をしていきたいというふうに思っています。これは一義的には厚生労働省が説明をするということだと思います。幹事社からは以上です。各社さんお願いいたします。はい、昨日大阪市の橋本市長が大変いらっしゃって、かなりその文科省に対して、注文というか批判的なこともおっしゃっていましたが、その場でのやり取りというのはどんなやり取りであったのかと、それとあとその大臣今後その大阪市側のですね、そういった要望を受けて教育委員会制度の見直しについて何かこれから考えていきたいところがあれば。取材をしていただいたのが前段部分だけだったので、なんかそれを先生主なのに一緒に取り上げていただいたようでありますが、全体はそんな対立的なものではなかったというふうに思います。前から言ってますように、大阪の方から文部科学省に法律的な問い合わせがあったもんですから、それに対して文部科学省として法律的な見解をまとめたと。で法律的な見解ではですね、目標を決めていく、あるいは人事の中身もその基準に従ってということですが、そういうことについては教育委員会が所管事項としてやっていくものだということなんですが、それがその法律的な整備なんですけれども、それをもって例えば首長が公約で教育というものについて述べることができないかといった、そういうことではない。これは法律的な話ではなくて、政治的にそれぞれしっかりとした主張をして、マニフェストの中にも教育の問題というのを皆さん主張していかれるんだろうというふうに思って、それで正しいんだと思うんです。ただしそれを実行するときには、例えば今行われているように条例でそのことを書いて、で法律の枠組みを超えて条例化をするということについては、これは法律がある限り条例がそれを超えるということはできないでしょうという、そういう見解でありまして、それ以外の例えば首長が影響力を及ぼすという方法があると思うんです。例えば予算権を持っているわけですから、予算で誘導するとか、あるいはリーダーシップで持って教育委員会のメンバーやその周辺の教育官の人たち、あるいは国民に対してそういう主張をして世論を動かしていくとか、そういうことだと思います。これが現在のいわゆる仕組みといいますか、法律上の枠組みなんで、そのことを文部科学省として一部その法律部分の解釈だけを説明しろというから、それを説明したと、こういうことなんです。でそれをもって首長が主張するということを否定してるんじゃないかというふうに、受け取られるのはこれは間違ってるということを私も申し上げておきたいというふうに思いますし、もう一つは私たち自身もその教育委員会
の在り方そのもの、これに対して今のままでいいかというと、やっぱり問題意識を持ってまして、野党時代から あの民主党のマニフェストの中でも、この教育委員会の見直しをしていくということ、これを一つの課題としてですね、取り上げてきました。そんなもんですから、この我々の文部科学省の中にも、まあ、そういう議論をずっと歴代の大臣の下でやってきまして、で今回もですね、今回も年度内にタスクフォースで課題の整理と改革方策を検討していくということと、それから、まあ、外部有識者や教育関係者による検討が必要な事項はこの中教審において検討をしていますし、それから直ちに実施ができることということについては、まあ、やっていきたいというふうに思います。まあ、そういう意味でこうした形で整理をして、まあ、大阪の方でも議論を盛り上げていただければありがたいというふうに思っておりまして、特に、まあ、噛みついた話になることではないというふうに思っております。昨日その大臣の現在の法律の枠組みの中で副議長としてのリーダーシップを発揮していただきたいということだと思うんですけれども、昨日その文科省での会談の後に記者団に対して、まあ、大阪の橋本市長は法律の改正も期待しますというお話をしていまして、それに対しての受け止めと文科省としてのことを取り組みにしていたということをお聞きしたいのが1点と、あと文科省の後でその東京都庁の方で訪れまして、石原都知事と、まあ、その改革していく教育基本条例案に対して連携していくということを確認したということで、まあ、東京都も今後こういった動きがあるんじゃないかなと思うんですが、それに対して文科省はどういうふうに対応していますか。一番のテーマは首長とそれから教育委員会の関係なんだと思うんですよね。でそこについてはいろんな議論があるんです。その政治からの中立性ということを考えると、教育委員会で教育目標を作って、で教育の関連についてはここが合議制でやっていくのがいいんじゃないか、あるいはこの教育委員会を直接選挙で委員を選んでいくという方法がいいんじゃないかとか、あるいは首長が指定していくのがいいのかとか、まあ、そういう問題がこれまでも提起をされている。だからまた首長自身がそれじゃあ直接教育にどういう形で関与していったらいいのかという、これもやっぱりもう一つの課題だと思うんで、まあ、そういうことも含めてですね、議論をしていくということだと思うんです。でそれと同時にこの話だけじゃなくて、県の教育委員会とから市町村の教育委員会の関係はどうなんだろうか、でもっともっと市町村の教育委員会の方に権限を移して、で一番身近なところで教育というのが議論をされていくという枠組みが必要なんじゃないかと、まあ、こういう議論もあります。だから今橋本さんの場合はこの首長と教育委員会の関係だけにスポットを当てられておりますが、それだけじゃなくて、トータルで今の教育委員会の在り方、これを、ぜひ議論をしていきたいと思います。でそれがまとまった時点では、まあ、当然法律の枠組みをどうするかということになっていくと思うので、まあ、どういう議論になるか関係者の皆さんも含めてですね、しっかりとやっていきたいというふうに思っています。タスクフォースでのその課題の整理は今年度内に、まあ、整理をして何らかの形で報道されるという認識で、まあ、タスクフォースは庁内のタスクフォースですから、ここがエンジンになって、でどういう人たちに集まっていただいて、で、さっきのような議論をしていくかという枠組みを決めていったりですね、から論点、まあ、中教審でこれまで出てきた話とか、あるいはさっき私が申し上げたようなこととか、あるいは政権与党としてこれまで作り上げてきた政策とか、まあ、そういうものを論点整理をして、でそれを議論をしていく、そのテーブルへ向いて載せていくとかっていうような、そういう作業をタスクフォースの方でしていくということになっていきます。
できるだけ速やかにですね、こうしたものが同時並行的にというか、せっかく大阪でいい提起をしていただいたというふうに思ってますので、その提起を、国民的な議論にしてまとめていきたいというふうに思っています。大臣すみません、NHK のコーチですけれども、はい、今の関連なんですけど、現行法というか、地方行法とかですね、現行法の基本 枠内での、見直しをということなのか、それともその、場合によってはその現行法の見直しということもなりうると、私も以前地方行法 の改正の時もずっと取材をしてたんですけど、相当作業としては時間もかかりますし、かなり手間暇かかることだと思うので、そこまでに越したことなのか、それとも今のこの枠内での、そういう見直しにとどめるようなものなのか、そのあたりはどんな見通しですか？さっき申し上げたような論点があると思うんですね、私が。で、それを、どういう形でその意見を集約していくのかということによると思います。結果によっては、今の現行法を、見直していくということにもなるでしょうし、運用で、到達できるところもあるというふうに思いますし、それはこれからの取り組みによって、結果として出てくる話だと思います。だから今から決めつけてこうだああだって、それが目的じゃないですから、教育委員会そのもののやっぱり、ここで議論をしていくというのが、ちょうどいいタイミングだという思いもしてまして、それで盛り上げていきたいというふうに思います。はい、新聞の木村君、ちょっと給食に戻ってしまうんですけども、先ほど大臣はその本材、数値の本材についての質問に対して、一義的には厚労省に説明する責任があるという。基準はそうだからね。本材しているのはその厚労省の、暫定規制値と、新しい規制値はもちろんあるんですけど、文科省の40ベクレルというのがあるので、厚労省と文科省の40ベクレルが混在していることについてはどう考えますか？それはちゃんとした数値が厚労省から決まってきたときに整備をしなければいけないというふうに思います。今その最初の質問にありましたけど、撤回だとかいうお考えはない？いや、だからちゃんとしたその、規定値が決まってきたら、厚労省からそれが基準になる。だからもうそれでいいわけです。4月から本格、正式にはこう、だからそれまでは今のままです。3月末までは行きたかったので、今の。今の。あともう一点、今の厚労省の案だと、その水に関しては10ベクレルで、素朴な基本としてその40ベクレルじゃ測れないっていう印象を持つんですが、そのあたりはおそらくね、水は水道ということが前提になりますから、水源地からその水道のいわゆる上流部分からしっかりと測定をしてきて、そして皆が使えるようにしていくということだと思います。でそういう測り方していくんで、給食の検査には影響ない。下流部ではそこまで、入れなくていいんじゃないかなというふうに思います。でちなみに今日福島の方から皆さんやってきていただくんですが、知事も福島 その学校についてはですね、特にすべてこの計量機器を入れてほしいと、こういう要望もおありのようです。で私たちもその準備をずっと今してまして、ここについては早急にですね、予算化をして、で、全て対応していきたいというふうに思っています。はい、よろしいですか？その他いかがでしょうか？よろしいでしょうか？はい、ありがとう。